いつものように姉の悪事が幸せをもたらし、アフリカに転勤になった姉の夫直樹さんが日本に帰国して、待ちに待った姉のいない穏やかな生活が妹に訪れたのでした。しかし姉と姑の間には不穏な空気が立ち始めていたのです。陽子、そんなに慌てて食べなくても。なんだこれ、うまいよこれ。しかし量が多すぎないかこれ。陽子は切ったんだろ。いつもこれくらい食べてるじゃん。お姉ちゃんいないのよ。陽子、豚じゃなくてカルビ食べなさい。カルビ。いいの、忘れてた。お姉ちゃんがいないだけでこんなに食べる量が違うんだな。うちは女の子2人でもこれだけど、男の子のうちは大変らしいわよ、食品。そういえば確か直樹くんとこ男は2人だな。直樹さんと弟さんがいるのよね。うん。大学受験失敗して三浪だって。大変だな。お兄さんの直樹さんは東大現役合格でしょ。どうせどこのうちでもできない子と悪い子がいるのねとか思ってるんでしょ。だってどこのうちでもどっちか。そうね、どっちかよね。うん。ああ、おいしそう。あ、今お茶入れますね。いや、僕が入れるから。直樹さんが何でもできる人だから助かるわ。海外赴任が長かったからね。ごめんなさいね、毎日毎日こんなてんやもので。本当はせっかくドンボから帰国したんだから、私の手料理を毎日でも作ってあげようって楽しみにしてたのに。いいんだよ、僕は仕事も家事もなんてマキちゃんに望んでないよ。直樹さん、働いてるマキちゃんが僕は好きだし、無理に家事をしなくていいから。僕もやれることはやるし。本当に理解があるのね。さ、食べようか。ああ、確かお袋が持ってきた調子の気醤油があったんだよな。先輩、最近残業多いですね。別に。来月の情報通信審議会のために夫が頑張ってるのに、自分だけ先に帰るわけにいかないでしょ。吉川真子君は思ったより夫を立てるタイプだね。理想だな。職場では男性と対等に優秀なのに、家では夫を立てるって。うん、僕は古いかもしれないけど、奥さんは家にいてほしいな。20年も経つとね。君たちは若いね。課長、ん、私たちは国の仕事をしてるんですよ。家事との両立なんて無理ですよ。うん、山下君もそうだよな。尽くしてあげられないんですもの。夫がかわいそうです。それが分かっていて、簡単に結婚なんて私にはできないですね。うん、そういう理由もあるな。二頭を追うものは一頭も得ずですよ。うん、そういう言い方もできるな。はい。でも先輩、大変じゃないですか、仕事と家事を両立するのって。全然。え、そうなんですか。一人でやろうとするから大変なのよ。今時妻が一人で掃除洗濯するなんて時代遅れ。秘訣は夫をうまく立てて、いい気分で協力させる。仕事と同じ、どうコントロールするか。さすが牧子先輩、最初が肝心だから今が勝負なの。なるほど。もしもし、お姉ちゃん、うちに届いてた郵便物ポストに入れといたから。え、パン。そう、忙しくて買う時間がないのよ。アシェンヌっていう美味しいパン屋があるんだけど、4時に閉まっちゃうのよ。直樹さんが大好きで、彼に食べさせてあげたいのよね。はい、わかりました。買ってくればいいんでしょう。ついでに1週間分のお野菜や果物、バターと牛乳もお願い。バターは塩分控えめで低カロリーのやつ、牛乳は生乳 100% の無脂肪でビリね。あ、あとトイレットペーパーダブルでソフトタッチのウォシュレット用。はいはいはい。鍵はポストの中。よろしく。自分の言いたいことだけ言って切るんだから。塩分控えめでソフトタッチ、ウォシュレット用の瓶、瓶用のウォシュレットだっけ。あれ、ウォシュレット。何やってんだあの嫁は。
新聞や雑誌が散らかってて、お惣菜パックの入ったゴミ袋だってここに置いていったのに。お前ボケたんじゃないのか。え、いや本当なのよ。冷蔵庫だってね、空っぽだったんだから。母さん見てごらん、直樹の好きなパンもちゃんと買ってくれてあるよ。確かに、確実に絶対に空っぽだった。いや嘘じゃないんだから。母さんが心配性はいいけど、直樹だっても立派な大人なんだし、マキコさんだってちゃんとやってくれてるんだ。本当なのよ。どうしたんだろう。世帯住宅。母さん、母さん、ほら見てみろよ。あの二人だってな、ちゃんと考えてんだよ。二世帯。お留守に勝手にお邪魔しちゃって。いやこいつがね、マキコさん忙しすぎるからって心配するもんですから。何か飲み物でも。ああいやいや、いやそれにしてもマキコさん偉いね。仕事忙しいのにこんなに綺麗に掃除して。やっぱり大変でしょう。お洗濯物は溜まっていたから済ませておきましたよ。あら、お母様そんなことまでしていただいて申し訳ないです。お母様は家政婦じゃないんですから。洗剤持ってきましたからね。これは天然柔軟成分が配合されていて、吸水性のいい仕上がりになるの。直樹はああ見えて汗っかきだから、これからはこれ使ってちょうだい。はい。それから直樹は夏になると食欲がなくなるから、食生活には十分気をつけてちょうだいね。くれぐれもてんやものや外食は避けて、お野菜不足になりますから。わかりました。あなたのご実家ではどうか知りませんけれどね、吉川家では何事も主人を立てて支える、それが吉川家に嫁いだ者の務めです。マキコさんはよくできたお嫁さんだよ。生半可な気持ちじゃ務まりませんよ。お母様みたいな完璧な主婦の鏡にはなかなかなれませんわ。はいはい、さあもう気が済んだだろう。はい、帰るぞ。はいはい。それじゃお邪魔しました。マキコさん、あなたにはこれから吉川家の嫁としての心得、しっかり身につけていただきますよ。頑張ります。ではおやすみなさい。はい、おやすみなさい。ごめんくださいませ。嫁の心得みっちり仕込んでやるわ。して以来、妹は姉の悪魔っぷりがいつ夫の直樹さんにバレるかという恐れを抱いていたのです。しかしそれよりも世にも恐ろしい姉と姑の嫁姑戦争を今にも勃発しようとしていたのです。サントリーとご覧のスポンサーの提供でお送りします。ヨコちゃん、はい、お袋が、うん、昨日帰ってきたらお父様とお母様がいらしてて、お洗濯してくれてあったの。気を使ってくださってるのは分かってるの。でも私こんなことされたらお仕事続けちゃいけない気がして。ごめんよ、勝手に洗濯なんてマキちゃん気を使っちゃうよね。お母様たち、なんでお部屋に入れたのかしら。独身の時、時々掃除しに来てたから、合鍵を渡してあったんだ。
もう独身じゃないわよね。うん、お袋にはちゃんと言っておくよ。もう家庭に入らないようにって。本当にごめんよ。お袋、子離れができてないんだよ。さあ、食べようか。はい。いただきます。いただきます。何それ。吉川さんのお宅からいただき物のお裾分けですって。あら、いやだ。どうしたの。京都のお漬物ですって。うちお父さんがお漬物漬けてるの知ってるの。漬物好きだと思ったんじゃないか。そうかしら。そういう嫌味なことするのよね。お姉ちゃん。お姉ちゃん。マキコ、ちゃお、どうした。ママ、今日のご飯何。八宝菜とエビ餃子。しゃー。マキコがだよ。え、涼子、明日吉川さんのお宅に漬物届けてきて。漬物に漬物返し。そう、ここで行くわけにはいかないでしょ。お父さんの漬物は日本一なのに。ママ、久々ナイス。どういう意味。うまい。やっぱ京都の漬物は違うわ。うん、ゴロ。ん、うん、もういい。そう、久々に食べるか。よいしょ。お父さん、あの嫁は気を抜けないわよ。この際、吉川家の嫁というのがどんなものなのか分からせておかないと。お前まだそんなことを言ってんのか。あ、ひろし、ご飯食べるでしょ。あ、もうどうせ食べるなら一緒に食べてくれたら助かるのに。ひろし、そこちょっと座れ。来年は受かりそうか。さあ。なんだよさあって。三郎だぞ三郎。三郎、お父さんが何も東大行けっつってるんじゃないんだよ。なんでどこも受からんかね。お前またカメラいじってんじゃないだろうな。いじってねえよ。男はな、一生働いて家族を養っていかなきゃならないんだ。好きなことをしてなんて生ぬるいことを考えてるから。何度受験し、ひろし、ひろし、ご飯できたわよ。やっぱいい。ひろし、ほっとけ。ああ、やっぱ実家はいいわ。あ、よ、ね、右のこの下の方、ちょっと。はい。ここ私の部屋なんですけど。うん。いや、なんでもないです。でも、うまくいってるんだよね、直樹さんと。と思ったんだけどね。うまくいってないの。姑よ、姑。姑って、直樹さんのお母さん。あのおばさん、最低。昨日なんて、私たちが仕事でいない間に勝手に部屋に入り込んで。昨日？熊子、あんたが掃除してくれてたから助かったわ。ありがとね。これ、昨日買い物してもらったお金。何？何？なんか企んでんじゃん。何言ってるの。これじゃ重いよ。いいのよ、お釣りは取っといて。やっぱり何か企んでる。また、いろいろ頼むこともあると思うし。預かってきました。まあ、お返し。そんなお気遣いらなかったのに。さ、上がって上がって。いえ、私はこれで。そんな遠慮しないで、上がって。上がって。はい。暑かったでしょ。本当にお構いなく。陽子ちゃんはお行儀がいいのね。牧子さんは美人だし、頭がいいし。自慢のお姉ちゃまでしょ。そんなことはありませんよ。どうして。まあ、兄弟って近いからいろいろあるっていうか。いろいろあるの。いえ。召し上がれ。どうも。お姉ちゃまがお嫁に行っちゃって寂しいでしょ。ええ、まああら、夕張メロンお嫌い。あ、いえ、そんなことない。ケーキがあるのよ。本当に、あの、夕張メロンね。はい。そう。マキコさんってお家でどんな人。どんな人って。あ、ほら、うちは男の子が二人だから女の子のことがわからないのよ。はあ。おばちゃんもね、女の子が欲しかったからマキコさんのお嫁に来てくれてすっごく嬉しいの。だからマキコさんのこといろいろ知ってもっと仲良くなりたいの。将来二世帯住宅とかに住むかもしれないし。
ねえ、横ちゃん、お小遣いどれぐらいもらってるの？1ヶ月5000円です。ああ、そう。これ、好きなもの何か買って。いえ、いただけません。母に叱られます。大丈夫よ、陽子ちゃんはもう娘みたいなもんなんだから。陽子ちゃんも家族だと思って甘えてね。すみません。いいのよ、これからおばちゃまと仲良くしてね。はい。今週で塾があるから辞めるの。飼い主さんに代わりの人探してって言われてるから。でもバイト代結構いい。そうなの？あ、ちょうどよかった、あの人が飼い主さん。あ、そう。エリザベスちゃん、おかえりなちゃい。どうだった、お散歩楽しかったでしょ。おばさん、この子がもしかしたらペットシーターのバイトしたいかもって。まだ。よろしくね。1回3000円で週に3回ぐらいお願いしたいのよね。ね、うん。どうだった、おちこちさん。3000円と3回。しました。遅いよジャンボ。申し訳ございません、お客様。あ、ジャンボ、あんたもほら食べなよ。え、いいの？その代わりさ、ちょっと開けてくれる？ここ僕が買収されたりしないから。何これ？
ただいま。マキちゃん、どうかしたの？直樹さん、ごめんなさい。私本当に至らない嫁で、こんな私は直樹さんの奥さんにふさわしくないわ。何かあったの？私、お母様が持ってきていただけるものどうしても趣味に合わなくて、我慢しようって思ったんだけど。そりゃマキちゃんのセンスと合うわけないよね。ごめんなさい、私あなたのいい妻になりたいのに。いや、お袋が悪いんだ。自分の趣味を押し付けるようなことして。不要なものは処分していいから。本当？あ、ありがとう。うん、じゃあ今日は出前何取る？この子、あんたにこれあげる。え？寝室にあったサーカルから持ってって。持ってってって、いらないよこんなの。いらない、せっかく私があげようって言ってるもの、いらない。もらいます。そうだ、いいんでしょ。まったく。あ、そうだ、いらなかったらオークションで売れば、売り上げに 10% あげるから。くれるんじゃなかったの？甘いな、この子。あと、ここの部屋の鍵変えといて。鍵？それからまだあるの？これおばさんのじゃん。もうエリザベス、あ、もうお姉ちゃん、これ弁償するから私。よくやった、エリザベス。え？ご苦労、クマ子。はい？エリザベス。よし。王室御用達、超キュートな編み編みレースマット。どうもご苦労様です。はい、新しい鍵になります。ありがとうございます。ありがとうございました。おう、熊子、チカとバイト変わったって？うん、俺も一緒に散歩行こうかな。え、よしよしよし、一緒に行こう散歩。お手、お手、ちょ、どこ行くの？待て、どこ行くの？ちょっと、ちょっと、どこ行くのよ。悪かったよ。マジ悪霊神。うるせえな。ありがとう。やまねえな。あのさ、この前チカのこと助けてくれたんだっけな。ああ、チカのやつちゃんと礼とか言うタイプじゃないから言ってないかもしれないけど、すげえ感謝してた。別に何もしてないけど。お前のこと見直したって言ってたよ。わー、落ちた、落ちました、落ちた。大丈夫だよ、座れ。あんた平気なの？うまこの姉ちゃんとどっちが怖いよ。あのさ、雷ってのは雲を作ってる氷の粒が激しくぶつかって、その静電気が放電して光ったり鳴ったりしてるだけなんだよ。だから大丈夫、怖くないって。大丈夫。うん、やっぱりこれですよ、これ、春子さん。うん、うん、お姉ちゃんが来るって言うから。うん、夏はやっぱり。うん、あ、直樹君は？休日出勤。そうか、向こうのご両親にはちゃんと可愛がってもらってるのかな。うん、ごくね。ね、熊子。ああいうお姑さんは結構難しいから。大変だな、この
でも、もうちょっと家にいてほしかったな。お父さん寂しくてたまらないのよ。安心して。ん？私、二世帯住宅建てようと思ってるから。二世帯住宅？将来二世帯住宅とかに住むかもしれないし。そう、このうち古いし、敷地も十分あるし、一階にママたち、二階に私と直樹さんのうち。お姉ちゃん、二世帯住宅って向こうのご両親と一緒に住むんじゃないの？あんた、私に喧嘩売ってる？別に。ゴロとママのね、うん、老後のこと考えるとそれが一番いいかなと思うの。そこまで考えてくれてるのか。もしもし、陽子ちゃん、はい、吉川です。直樹の母です。こんにちは。陽子ちゃん、直樹のマンションの鍵が変わってるみたいなんだけど、なんか知ってる？いや、直樹は今日仕事らしいの。お姉さんは休みなのにうちにいないの。どこにいるか知らない？いや、さあ、うまこ、めんつゆ持ってきて。はい。もしもし、もしもし、お姉さんから連絡があったら伝えてちょうだい。玄関の前で待ってるからって。じゃあね。もしもし、誰から？はい、直樹さんのお母さん。なんで陽子の携帯の番号してんの？いや、それはどうせお小遣いとかもらって手なずけられたのよ。そういうことするとジュート目なのよ。それよりお姉ちゃんやばいよ。おばさん、お姉ちゃんちのマンションの前にいるって。鍵が変わって入れないから待ってるって。お姉ちゃん、くまこ、はい、行くわよ。お父さん、私が作ったレースのドイリーとクッション持ってきたんだけど、お洗濯かしらね。雑巾かと思いまして。お姉ちゃん、この部屋殺風景でしょ。直樹の気持ちが休まるようにカーテンや書の額やいろいろ持ってきたんだけど、あれはどこにあるのかしらね、陽子ちゃん。え、あら、なんか変なものが部屋にいっぱい置いてあったけど、直樹さんが趣味に合わないって言うのよ。陽子、直樹はそんなこと言わないわよね、陽子ちゃん。え、陽子が趣味に合うから欲しいって言ったのよね。私？そうよね、陽子。え、そうなの、陽子ちゃん。はい、すごく素敵なカーテンやクッションカバーだなと思って。勝手に鍵変えて私が部屋に入れないようにするなんてひどいわよ、陽子ちゃん。え、お母様がまさか合鍵を持ってなんて思わなかったわよ、陽子。私を部屋に入れないようにわざと鍵を変えたんでしょ、陽子ちゃん。まさか30にもなる息子の、しかも新婚家庭の鍵を母親が持ってるなんて思わなかったわよね、陽子。ちょっと、それどういう意味？私が奈央ちゃんの部屋に入っちゃいけないっていうこと？なおちゃん、ちょっと待ってなさい。なおちゃんと私の部屋です。本当にお母様った被害妄想。被害妄想ってマキコさん。お母様いい年なんで落ち着いて。落ち着いて、いい年って私は落ち着いていますよ。だいたいね、結婚したら仕事辞めるって言ったの、あれはどうしたの？直樹さんが仕事をしている私が好きだからどうしても続けてほしいって言うんです。何事も主人を立てて支える、それが吉川家の嫁の務めですものね。どきなさいよ。お姉ちゃん、あの嫁は、何を興奮してるんだ。思った以上にひどい女よ。この私にいい年なんだから落ち着けって。そりゃそうだ。30にもなる息子の部屋の合鍵を持つなんて変だって。俺もそう思うよ。マキコさんは正しいことを言ってるだけなんだから。違うのよ、あなた、あなたは全然分かってないの。あの女の腹黒さは並大抵のもんじゃないわ。どうしてやるものか。どうしたんだよお前、最近変だぞ。あなたまで、あの嫁はね。ひろしさん、お前勉強終わったのか。おやじ、これ見てみる。あ、いいから見ろよ。なんだよ。あ、これ俺のせいじゃないの？
隠しじゃありませんよ。あの女よ、あの真彦に部屋に飾るように持ってったの。それを勝手に売っちゃったってのか。そういう女なのよ。今度こそ本性を掴んだわ。あら、陽子ちゃん、よかったわ。今日もお願いできるかしら。はい。ねえねえ、この方どう思う？ねえ、可愛いでしょ。かわいい。私は今日がいい。お互いに似合ってる感じで。はい。かわいい。いいとこ行っちゃう。エレベーターの中では、ペットは抱いてください。はーい。エリザベスちゃん、今日は怖いお姉さんがいるから、抱っこしてあげましょうね。あ、お待たせ。あ、買ってきてくれたの？ちょっと何やってんのよ、この犬。しつけがなってないんじゃないの？ひょっとしてバカ犬？バカ犬？おばさん、おばさん、うちのエリザベスさんに何てこと言うの？バカ犬だからバカ犬って言ったのよ。バカって、私はこの子のことちゃんと考えてね。この子のことを考えて、洋服着せて、それで喜んでるの？世の中のバカ犬と同じよ。本人の自由にさせないで、親の思った通りにする。そういうのが親の自己満足っていうの。お姉ちゃん、もう子供の気持ちわからないで自分のやり方押し付ける最低の親だっつうの。父さん、今日でもバイト来ますよ。何様？私1405の吉川です。吉川は。あら、お父様。お母様。マキコさん、お話があります。すいませんでした。陽子ちゃん。はい。ネットオークションの骨董品のページを開けてちょうだい。え？早く。はい。これ、私が持ってきた額でしょ？そうみたいですね。そうみたいってどういうこと？これはね、主人が書いた書なのよ。こんな大事なものをあなたっていう人はオークションで売りに出そうとするなんてどういう考え？私も理由が聞きたいな。すみません、私が間違えて勝手に出品しちゃったんです。そんなバカな。本当です。ほら、出品者も私ですし、姉は何も悪くないんです。私は。いいね、栄養子。え、私が妹に命じて出品させたんです。お姉ちゃん、ほらね、やっぱりあなた、この嫁は平気でこういうことするのよ。私、この書がお父様が書かれたものだと知らなかったんですけど、あまりに素晴らしいので、どれぐらいの価値があるのか試しに載せてみたんです。また調子のいいこと言っちゃって。本当です、お母様。私がお母様からお預かりしたものを売ったりするわけないじゃないですか。でも思った通りでした。ヨコ、チェックザプライス。オッケー。30万。まさか。嘘だ。ヨーコ、失礼よ。こんなに素晴らしい賞を書かれたなんて、私ますますお父様を尊敬します。ああ、いや、私の書がこんなに評価されるなんて夢みたいだ。マキコさん、ありがとう。いいえ、お父様が好きなことに打ち込んだことの結果です。人間、好きなことをやるのが一番幸せです。何言ってるんですか。あなた、この嫁の言うことは決めんですよ。こんな女の言うことに騙されちゃダメ。あなたは吉川家の嫁として失格です。いい加減にせんか。あなた、マキコさんの思いをどうして分かろうとせんのだ。お父様。マキコさん、疑ったりしてごめん。こちらこそ。30万か。お父様、この書はいつ頃お書きになられたんですか？あ、これはね、3年前に書いたの。ちょっと見てよ。こうして姉の悪事はまたまたバレることなく、オークションで高値がついたことに自信を持ったおじさんは、いろんなところでそのことを吹聴し、市役所の機関紙のタイトル文字に、そして広志さんの写真が表紙を飾ることになりました。おやじ、これ。直樹さんのお父さんは広志さんに夢だったカメラマンになることを許したのです。持ってけ。徹すればそこから何か見えてくる。
こうして姉はまたもや正義の味方になったのです。直樹さん、ん？お母さん的使いにくいのに。ああ、後で僕はやっておくよ。それコツがあるんだ。ありがとう。うん。かしら。ジョコ。はい。おばさま、おじさま。こんにちは。こんにちは。どうぞ。あ、ありがとう。はいはい。あ、おじさま、スリッパ。大丈夫大丈夫大丈夫。ジョコちゃん、この間の小遣い足りた？はい。あの、今日はまた何か。あ、いやいや、あの特別に何がどうってことじゃないんですがね、家内のやつが中田さんのところともっと交流をしてお互いの理解を深めたいなんて言い出したもんですから。まあそうですか、交流を。それにしても真紀子さん本当によくできたお嬢さんで、直樹にはもったいないでして。そう言っていただけますと嫁に出した甲斐がありますね。まあこういう言い方をしちゃなんですが、今時の若い娘さんには珍しいほどの親孝行で、なんでも二世帯住宅のことまで考えているとか。そうみたいなんですよ。ご迷惑じゃありません。迷惑なんてとんでもない。もっとどんどん甘えていただきたいんですのよ。お母様にそう言っていただけるなんて真紀子は幸せです。うちも二世帯住宅なんて発想がなかったもんですから、何も考えてないんですが。うちだって同じですよ。もうどうしたのよ。お茶のおかわりを。できるだけこちらのお宅にはご迷惑をおかけしない形でと思っております。そういうわけにはまいりませんわ。嫁に出した娘を連れ戻すみたいで。連れ戻す。どうしたの。冷たいお茶と温かいお茶どちらがいいですか。冷たいの。冷たいの。いや、しかし二世帯住宅となりますので、大変なことはあると思うんですけど。一難去ってまた一難、今度は両家間の戦争へと発展していくのでした。代々続いた吉川家の跡取りを養子に出すような真似ができると思うんですか。あったまくる。誰なんだよ、二世帯住宅で住むかっつうの。大丈夫よ、お母さんも昔はそうだったんだから。あなた、リクからまだ何も聞いてないの。変更しちゃうかも。ちょっとだけお前の顔見たくなってさ。この番組はニベア、スバル